皆さんこんにちは、矢部です。川野です。今回はマーチカンカン倒立を知ろう。受験に詳しい、もしね見てくれてる子だったらそんなのもうとっくに知ってるよって話だと思うんですけど、はい、高1高2生でね、うん、これからちょっと志望校を考えたいとかっていう子って、うんうん、結構知らなかったりするらしいんですよ。そうですね。で特に関西の子だったら、うん、マーチって聞いたことあるけどよくわかんないな、うん、一つ一つの大学とか、うんうん、あとは関東の子はカンカン同率は、まあ、名前はもちろん知ってるけど全然それぞれの特徴はわかりませんって子もね結構多いらしいんですね。ということで、まあ、そこら辺をね今日はみんなに知ってもらっていろんなね魅力的な大学があるよっていうのを知ってもらえたらと思います。はい、はい、そもそもなんで関東に住んでる人が、うん、じゃあカンカン同立のこと知らなきゃいけないのって言うんですけど、はい、これは、うん、ぜひ知っておくべきです。というのも、うん、そのねエリアでもすでに進学先が縛られちゃってる人は実家から通うとかね、うん、まあ、だったらエリアの中から選ぶしかないと思うんですけど、うん、関西にはやっぱ関西の良さがあって、はい、もちろん関東にも関西にない良さっていうのがあったりするので、うん、自分は関東の人間なんですけどやっぱ関西に行ってやっぱその関東にない良さがすごいあるなと、ちょっと自分の主観ですけど、あの人間味だったり物価がそこまで関東ほど高くなかったりだとか、うん、関西にしかない自然であったり、うん、食べ物であったり、はい、まあ、そういったところをやっぱ感じると関西の大学行ってもよかったなって本当思うわけですよね、うん、なのでぜひね自分は関東だからマーチしか選ばないよじゃなくて関西の大学も知ってくれると関東と違った別の世界が広がってるわけなので、まあ、そっちに大学時代にタッチできるっていうのはすごいあの人生長い目で見てあの価値のあることだと思うんで、はい、ちょっとね大学の話にも今度から入っていきます。それねちょっと補足すると、うん、はいはい、私もね自分がね受験生当時は東京しか見てなかったんですけ ど、 なるほど、最近ね京都校とか出町柳校にね、はい、ちょっとお邪魔してきたんですね。はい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 、そしたらね、うん、うわこの空気めちゃくちゃいいなと京都めっちゃいいじゃんみたいな、はい、なって、はい、大学生がね、うんうん、大学終わったらの鴨川沿いでね、はい、みんなで遊びに行ったりね、うんうん、デートしたりとかするらしいんですよね、うんうん、はい、あの空気でキャンパスライフ過ごすのもめちゃくちゃ楽しそうだなと思って。いやそうなんですよ、ね、本当にね。あとは実際に東京出身でずっとね東京の大学を志望してたっていう方にお会いして、はい、その中からまあ受験が結果終わってみたら、うん、とりあえず受けてみた関西の方、うん、大学に受かったんで、うんうん、そっちに進学したっていう方と会ったんですね、はいはいはい、そしたらね、うん、意外にももうそれが本当に自分にとっては最高の選択肢だったって言えるぐらい楽しい経験ができているらしくて、うん、いややっぱりね知っておくに越したことはないんだなっていう風にね思いましたね、うん、そうなんです本当にね、うん、君の人生を大きく変える選択肢になる可能性が高いので聞いてもらえたらなと思います、うん、はい、まず最初に、マーチからですね、はい、明治大学、立教大学、青山学院大学、中央大学、法政大学ですねいやちょっとマーチの順番で呼んでくださいよそこ、まあ、違えてましたということで、じゃあ、はい、まずは明治からお願いします。まずマーチなんですけど、はい、どこも大体場所が近いです、はい、東京で山本線っていうねこの環状線になってる、うん、あの有名な路線があるんですけど、そのまあ近くにあったりして、うん、でたまに東京の山奥たまにキャンパスがあったりするんでそこだけちょっと学部によっては注意なんですけど、はい、基本的にはどこの大学も近いです、はい、あのこれカンカン同立は遠いんですよ基本的に。おーおー、どこの大学も、はい、なのでこれがまず関東と関西の大きな違いです、うん、でまず明治からですね、はい、まあ、明治大学やっぱりこれはもう言わずと知れたマーチ最強大学というわけで、うん、あの偏差値も高めですね、はい、芸能人もおりますし、まあ、いろんな学部もあるのでね、国際系から法学部、はい、文学部、小学部ね、もう何でもあるんで、うん、まずはねマーチ目指したいっていう人は、まあ、明治大学目指す人多いんじゃないでしょうか、はい、なるほど。明治といったら、はい、キャンパスはどこがメインになりますか。はい、メインは泉キャンパスというね新宿からちょっと近いです。明大前って駅があるんですけど、うん、まあ、新宿から10分ぐらい、はい、あとは、まあ、お茶の水っていうね、うん、リバティタワーっていうね、うん、このめっちゃでかいタワーがあるんですけど、はい、そこも、まあ、山本線内にあるんでアクセスはめちゃめちゃいいです。実はねお茶の水本校と秋葉原校で、はい、あの明治大学のねお茶の水のキャンパスで、はい、実はね武田塾の模試をねこの前実施したんですよね、はい、そうなんです、いいですね、はい、でねあのリバティタワー行ったんですけど、はい、これ大学なのみたいな巨大なビルで、これはなんか最先端なんだろうなっていう風に感じましたね、うんうんうん、ですね。なんで本当に泉キャンパスは敷地も広いんで、うん、あ本当大学通ってるなっていうのが、まあ、明治大学特徴かなと思います、まあ、就職もやっぱ明治大学めちゃめちゃいいですね、はい、はい、次に青山学院大学、これはもう渋谷にありますね、はい、日本で一番立地がいい大学といっても過言ではないでしょう、うん、はい、周りにもカフェがあって、うん、もうキラキラした人たちがたくさんいます、うん、もう高田先生も大好きですからね。大好きですね、うん、はい、いや川野先生が大好きなんじゃないですか私も好きなんですけど、はいはい、高田先生はいつもおすすめの大学で大体青学出してくるんですよ、はい、あそうですね、はい、で私以上に好きですね。あ、そうですね、うん、本当にね田舎から出てきた人も本当楽しめる青学ですね、はい、でただ国際政治経済をね中心にあの勉強しっかりしてる学部もあったりするので充実したキャンパスライフを送れるんじゃないかなと。キャンパスも綺麗ですしね、はい、はい、就活もいいです、申し分ないですこれもね、はい、理系は神奈川の方にキャンパスがあるので、まあ、そこもねあの映画に使われるぐらいあの綺麗なキャンパスなんで、はい、あの満足度は高いんですけど、あの場所だけちょっとね注意するようにしてください、はい、次じゃあ立教大学ですね、はい、池袋にある大学になって、まあ、これももうおしゃれですね、ツタが生えてて、うん、ちょっと、ね、写真見てみるのが分かるんですけど、うん、本当に海外
外の大学のような雰囲気で、はい、結構ねこじんまりとしてるんで、うん、割となんかその友達によく会ったりだとか、はい、学生同士も仲がいい雰囲気がありますね、うんはい、学食とかもチャペルにあったりしてめちゃめちゃおすすめです、うん、で立教大学は新座キャンパスで埼玉のキャンパスがあるんですけど、ここに現代神学部映像身体学科っていうのがあって、うんまあ、映像系が学べる結構数少ない大学でもあったりするので、あとは立教でいうと観光学部も有名ですよね。そうですね、観光学部ね、観光学のまあ東大と言われる、まあ、今これからねコロナも終わってもう観光もバン来ますから、うん、別の学部ではありますね、はい、このね立教に関しての注意点は、はい、最近ね入試方式がどんどんねこう新しくなっていて、ね、一部からね受けづらいぞなんていう声もね、はい、上がっちゃってるんで、目指すんとなった場合にはしっかりとね最新の入試形式を確認してください。次中央大学ですね。中央大学は都心部では実はあまりなくて、多摩キャンパスっていうねちょっ と都心から1時間ぐらいのところにあるんですけど、うん、その分ねあのすごい広大な敷地があって、うん、東京なんですけど緑豊かなキャンパスになってます、うん、中央なのに中央にないじゃないか、東京の中央じゃねえぞっていうね、はい、小話があるんですけど、そうですね、はい、これは実は昔中央大学はちゃんと中央にあって、大学が都心部が離れるっていうのが結構傾向としてあった時だったんで、はい、3、40年前ですね、もちろん多摩キャンパス行ったんですけど、うん、今中央大学工学部が、まあ、名門なんですけど、ちょうどそのまた中央に戻ってきて、うん、東京ドームのところも近くですね、はいはい、茗荷谷キャンパスなんですけど、はい、あのそこに出てきて、まあ、スタバもついてたり、うん、あのおしゃれなキャンパスになってるので、うんまあ、ちょっとキャンパスこじんまりとしてるんですけど、はい、その分ね中央大学の工学部は本当場所がめちゃめちゃいいんで、うん、都心で学びたいって人はおすすめかなと思います、はい、そうですね、やっぱり場所って案外この大学の偏差値に影響をかなり大きく及ぼすと言われていて、なので、まあ、中央の工学部はこれからどんどん人気が上がって、うん、そして実績も上がって、うん、それによって偏差値が上がってさらに人気も高まるみたいな、うん、このいいスパイラルに入っていくんじゃないかと予想されていますね、うん、中央大学は結構やっぱ真面目に勉強してる学生が多いんで、マーチの中でも特に勉強したいって人は中央大学結構おすすめかなとは思います、はい、え最後じゃあ法政大学ですね、はい、法政大学もこれもう場所めちゃめちゃいいんですよ、うん、実はね、まあ本当に学部もいろいろありますね。最近の学部キャリアデザイン学部だったりとか、はい、国際系とかも GIS っていって本当帰国子女の方が多かったりめちゃめちゃ力を入れてるので、はい、法政大学は、まあ、東京六大学として企業からの知名度もやっぱり高いですし、はい、あの就職もかなりいいですね、はい、注意点としてはその多摩キャンパスがあって、うん、通常都心部から離れるキャンパスって看板学部じゃない学部が多いイメージがあるんですけど、はい、法政大学だけは経済学部と社会学部が多摩キャンパスにあるんで都心部にないので、そこだけちょっと注意ですね、はい、結構中には法政の経済を受けたら市ヶ谷キャンパスで都心部だと思ったら多摩キャンだったみたいな人も少なからずいるので、うん、そこ注意ですね、はいはい、でもこれ逆に言えば、はい、いや別に都心にこだわりないよっていう子で、うんうん、経済とか学びたいってなったら、うん、この法政の経済学部とか、はい、他に比べたら入試的には入りやすいと言われているの で、うんそうです、まあ、穴場といえばこれ穴場とも言えるわけですね。ですね、はい、就職活動は経済学部なんで全然問題なくね、うん、あの就職活動できますし、はい、あの家賃とかもねもう大体数万円とか下がるんで年間何十万とかね、はい、違いになってくるので、うん、都心部とはまだ違ったメリットがあるかなと思います、はい、最後でこのマーチのなんか各大学のもうちょっとこうイメージ感というか、はい、自分に合ってるかなって悩んでる子向けにどんなイメージなのかってありますか？はい、これはありますよ。もう僕はちょっと主観と偏見で、山見先生の主観と偏見で、はい、そうですね、竹野塾チャンネルだってあの批判は僕にください、うん、そうですね、もう明治はマーチの中でもやっぱこの優秀というか、はい、それこそちょっとね早稲田と併願する人とかも多いと思うんで、はい、確かになんか明治って、うん、早稲田のあのバンカラの雰囲気が結構近いところがあるって聞いたことありますよね、はい、実際に明治の学生はお茶の溝本校でもやっぱり近くて多いんですけど、うん、本当にね優秀な子が多いですよね。ですね、うん、で青学はおしゃれな人が多くて、うん、キラキラしたキャンパスライフが送りたい人は、うん、あの全然いいと思います。ただね、はい、あのスウェットとかで行くとちょっと浮くんであそこはねちょっと注意してください、はい、まあ、明治とかね法政とか、うん、中央とかあのスウェットでも大丈夫だと思うんですけど、はい、青学ちょっときついかな、はい、特に女子はね。あと立教大学、これもね立教もこじんまりとしてるんでやっぱ仲いいんですよみんなで、これも個人的偏見なんですけど、はい、なんか一番いいやつが多いイメージ、はい、主観すぎるよそれ。いやまあね、そう主観すぎるんですけど、はい、本当にあのやっぱ自己肯定感高くて、はい、やっぱ立教に満足してる学生が多いかなってことなんで、うん、まあ、結構上智大学とかと似てて大学愛が強くて自己肯定感高い人が多いかなっていう印象です。確かにキャンパスに入った瞬間に、うん、何ここ海外の大学みたいな雰囲気が広がってて、はい、なんかキャンパス内だけでも楽しそうだし、うんうん、もうちょっと歩けば池袋に行ってみんなでワイワイ楽しく遊べるっていう、うん、立地からしても楽しそうな大学だなと思いました、はい、ですね。で中央大学はもう本当にまあ勉強したい人がやっぱ結構多いですかね、うん、多摩キャンパスにあったりするんで、うん、まあ、その遊ぶところからちょっと周りね少ないっていうのもあるんですけど、はい、まあ、その分結構勉強してたりとか、はい、スポーツとかに専念してる学生結構多いかなっていう印象ですね。中央大学だと、はい、なんかその公務員試験とか、うんうん、こう資格試験のために一生懸命勉強して、はい、資格を在学中に取っていく真面目で優秀な学生が多いと聞いたことはありますが、うん、そうなんですかね。そうですね、実際やっぱり資格試験、うん、あの弁護士とか司法試験とかもそうですし、本当にそれやっぱり勉強してる学生が多い印象ですね、はい、最後じゃあ法政大学ですね、うん、法政大学も早稲田明治、まあ、法政みたいな結構バンカラ大学のまあ特徴なんですけど、はい、まあ、東京六大学でもありますね、うん、野球も強いですし、はい、ただやっぱり今そういうイメージどんどん薄れてきてキャンパスもすごい綺麗になってますし、はい、まあ、明治とかにちょっと近いんじゃないイメージ実は、はい、企業からの知名度も抜群ですし、はい、ミニ明治って言ったらちょっと失礼ですけど、はい、そんなイメージはちょっとありますね。確かになんか実際の受験生とかを見ていても、はい、マーチ志望の子で明治とか受けるってなっても、うん、基本的にはこう法政をしっかりと併願校に入れていく子って多いなと思っていて、うんうんうん、やっぱりマーチでありながらも他と比べると、うん、マーチの中ではまだ入りやすい学部があったりとかありますね、うん、はい、自分に合ったやっぱこう受験選択していくときに、うん、まあ、法
制は結構受けやすいというか、はい、選ばれやすいので、うん、そういった立ち位置としてね、このマーチ志望だったら誰でも法制は志望校に入れた方がいいかなとは思ってます、はい、なるほど。じゃあ次関西ですね、はい、これも長編ですね、はい、これね、はい、関東の人はぜひ見てほしいんですけど、はい、まあ、カンカン同率、関西大学、関西学院大学、同志社大学、立命館大学、4つですね、はい、じゃあ同志社からちょっと話していくと、同志社がまず京都にありますね、はい、で京都も広いんですけど、うん、同志社大学めちゃめちゃ場所いいです。要は昔天皇がいた御所の横にあるんですね、はい、そうで、まあそれこそキャンパスも綺麗ですし、はい、駅からのアクセスもすごいいいので、はい、京都って鴨川っていうね有名な川があるんですけど、はい、そこでまあちょっとねカップルが歩いてたりとか散歩するのにすごいいいところなんですけどでそこを挟んで同志社大学があって、川を挟んで、まあ、京都大学があるみたいな、はい、でそれ以外の大学、例えば京都産業大学とか、うん、立命館とか、はい、まあ、あといくつか大学あるんですけど、京都で圧倒的にアクセスがいいのは同志社と京大で、特に同志社ですね、うん、もうアクセスが良すぎます、はいはい、なんで京都っていう街並みとアクセスよくね通いたいっていう人は、はい、僕はもう同志社大学がかなりおすすめですね、はい、なるほど、はい、カンカン同率の中でも、はい、やっぱ同志社は頭一つ抜けて偏差値が高いみたいなんですか、うん、そうなんですか。そうですね、もうおっしゃる通りですね、うん、同志社大学のやっぱ学生さんの特徴としてはもう自己肯定感が高いですねなんでみんな楽しそうです。要は、はい、じゃ例えばそのマーチで、まあ、明治がまあ一番上かな、うん、みたいな、まあ、立教かなみたいなとかあるんですけど、はい、ただその上にまあやっぱ早慶上智とかあるわけじゃないですか、はい、私立大学の人って結構生きりにくいというか自己肯定感高めにくいんですけど、関西の場合はもう圧倒的に同志社がナンバーワンなんですね、はい、なのでやっぱこの同志社生はやっぱ自信を持ってみんな楽しそうに来てます、うん、なるほど、はい、ちなみにこの同志社大学というと、はい、なんか文学部の英文学科が伝統的だと聞いたことがあるんですが、はい、そうですね、もともと同志社大学ってそのミッション系の大学で、はい、その新島城が作ってるんですけど、うん、海外でねそのキリスト教とか学んでる人がまあ作ってるので、はい、グローバルコミュニケーション、グロコミとかね、うん、グローバル地域文化、グロチとかですけど、はい、まあ、そういった学部が看板学部であるんで、やっぱり国際系がとにかく強いですね、うん、そうなんですね、はい、あとは理系で言うと理工学部もこれ第二の看板学部と言われたりするぐらい人気が高いと、はい、そうですね、いうことですよね、はい、京田辺キャンパスっていうところにありまして、うん、今出川キャンパスは京都のそのいいところにあって、うん、そこからまあ 3,40 分ぐらいかな、ちょっと南の方にあるんですけど、うん、グローバル地域文化もね、うん、その京田辺キャンパスにあるんでちょっとそこ注意なんですけど、うん、はい、この2つでまあ理系キャンパスと文系キャンパスって感じですね、うん、はい、じゃあ次関西学院大学ですね、はい、これは京都でも大阪でもなくて、うん、兵庫にあります。あ、兵庫なんですね、はい、兵庫っていうとね神戸とかイメージする方が多いと思うんですけど、うん、そこからさらに山を登って、うん、江東園っていうね、うん、あの駅にありまして、はい、まあ、すごい高級住宅街なんですけど、うん、まあ、その関西の住宅街の、まあ、中にポツンとある、うん、まあ、日本でも屈指のキャンパスのおしゃれさです、うん、ただ場所がね、まあ、割とね兵庫の人は全然どこでも行きやすいんですけど、うん、ちょっと京都とかだとちょっと遠いかな少しね、はい、なので、まあ、場所はちょっとねしっかり選んで行く必要があるんですけど、うん、だから国際系が強いですね、うん、なので指定校だったりとかそう推薦の人も多かったりするので、まあ、そういう入試を考えてる人はね感覚見てほしいと思うんですけど、とにかく英語強くてでかつおしゃれな人が多い、うん、関東でいうと青学みたいなイメージですね、はい、あとは聞いたところによると、はい、日本最古の社会学科を継ぐ社会学部が看板だったりとか、あとは経済学部だったり商学部もこれ人気が高いみたいですね、うん、そうなんですよ、関学の経済学部は経済史とかでなんで日本でも割とトップの文献だったりとかを研究結果を出してるのが実は関学だったりするんで、はい、そういうところから学ぶこともできると。あと関学の社会学部は、まあ、シャガールというですねって言われて、シャガールっていうんですよ、うん、形容ボーイみたいな感じですね、要はすごいおしゃれな女性を、意味する、まあ、シャガールって言葉があるので本当なんですね、はい、それぐらいね要はおしゃれな人が多いというね、はい、なるほど、はい、で次に立命館大学ですね、はい、まあ、これ もうカンカンドイツの中でやっぱこうマンモス大学ですね、はい、学生数も多いですし、キャンパスが京都の衣笠っていうところですね、ちょっと京都駅から遠いんですけど、うん、でかつ最寄り駅がないんでバスで行かなきゃいけないんですけど、はい、まあまあこれもいろんな学部たくさんありますね。あとは大阪の方に OIC っていう、まあ、新しいキャンパス、これ駅近なんですけど、中にも、ね、タリーズがあったりで、はい、まあ、おしゃれですよみたいな、うん、っていうところと遠いんですけど、まあ、滋賀ですね、琵琶湖の近く南草津駅からバスなんですけど、広大なねトラック運動場があったりするような、はい、まあ、結構スポーツ系の学部があったりする、まあ、BKC っていうキャンパス、はい、この3つが結構有名かなと思います、はい、なるほど、はい、なので自分の学部によって場所が全然違うんで、うん、立命館はちょっと場所をしっかり調べるのと、まあ、結構カンカン同率の中だと、まあ、ちょっと言い方悪いですけど穴場学部がちょっとあったりですね、はい、うん、はい、合格者数も多かったりするんで、うん、結構おすすめではありますね。なるほど、とりあえずなんとかカンカン同率に入り込みたいって場合には立命館は一回検討した方が良さそうですね、はいはい、そうですね、知名度もやっぱ立命館高いですし、はい、まあ、大学の前かっこよくないですか、かっこいいですよね、はい、なので、まあ、やっぱり関西の就職とかもちろん有利ですね、うん、はい、じゃ最後関西大学、はい、関西代表する大学みたいなとこありますけど、はいはい、うん、場所めちゃめちゃいいです、千里山というね大阪の中心部から割と近いエリアにある、まあ、キャンパスで、関西大学の特徴は、うん、ほぼ学部が一つのキャンパスにあるところですね、うん、理系も実はそこの千里山キャンパスにあって、はい、本当にもう文系から理系までかなり幅広く一つのキャンパスで学べるっていうところが特徴かなと思います。あと特徴としては、うん、その学生街が結構のなんかラーメン屋とか定食屋とか、はい、そういうのが学生街があったりするんで、まあ、ザ・キャンパスライフが送れるっていうのが関大の特徴です、はい、なるほど、はい、関西大学といったらね、はい、法科の関大みたいなことを聞いたことがあります、うんうん、そうですね、法律がまあ基本的に強いイメージですね、うん、ただ本当に学部多いんで、でかつカンカン同率の中だと入りやすいような偏差値帯の学部が多いので、はい、
うん、まあ、本当にまあカンカン同率目指してる人はやっぱ大受ける人多いと思いますね、うん、なるほど、はい、ということでマーチカンカン同率のね、はい、説明はちょっと山見先生にしていただいたんですが、はい、まあ、ぜひね関東チーム関西チームに分かれてね、うんうん、それぞれもっとこんな情報あるぞってこうねぜひねコメント欄に書いてくれたりとか、うん、おすすめの大学あるぞってこうねこれ書いてくれると嬉しいですね。関西の人は関東、うん、関東の人は関西の大学、本当に見てみると、うん、マジで世界変わるし人生変わることがあるんで、うん、気分変えて遠く行ってみたいなって人は大学、調べてみることをお勧めします、はい、今回は以上です。武田塾の公式 LINE から受験相談がより気軽にできるようになりました。最寄りの校舎にチャットで質問もできます。武田塾の公式 LINE は概要欄のリンクから。